はい、どうもメンヘラおじさんです。ですね、まあ昨日いろいろありましたけども、私自身が株を追加で購入しているので、それについてお話しできればなと思ってます。で、購入した銘柄は、セブン銀行、エネオス、タカラレーベン、UFJ リース、九州電力、と東京建設かな、でございます。で、それぞれ大体配当利回りが 4% 超えるような状況でございまして、で、特にまあ東京建設なんかは、私も頭に入ってなかったんですけれども、今年からかな、配当をギュンと上げてるんです。言うたらまあ会社の施策として、配当であったり株主還元に力入れますということでですね、あるので、本来であれば私、清水建設とか大林組とかを見てたんです。8万円、9万円で。なんですけれども、その配当のところを見てですね、東急建設購入させていただきました。正味東急不動産も持ってるんで、なんか東急になってしまうなと思ったんですけども、数字的にはまあ配当さえもらえりゃそこまで下がることもないだろうというところで購入させてもらってます。で、その他の銘柄っていうのは、吉野家、クリエイトレストラン、極楽湯、ために東急不動産、リミックスポイント、名工ネットワークということで、合計したら今13銘柄、購入しておりまして、優待と配当でですね、だいたい今4万5000円年間入るような形になってますというところでございます。まあ底辺の私でもこれぐらい持てるんで、本来的にはですね、まあ株投資とかやってなかったら4、500あるはずなんで、20万から30万ぐらいの配当をもらえるぐらいには皆さんにとなるんかもしれないですけれども、まあまだまだちっちゃいですけども頑張っていますというところでございます。はい、そんな感じで、やってまして、であとはですね、まあもうちょっと考えるんであれば住友商事を購入したいなとは思ってますけれども、ちょっとバタバタするんで今すぐ買えないかなとか、あるいはまあ日常生活の生活資金のことをですね考えて、まあちょっと余裕を持たせるという意味で買うのを別に先延ばしにするのも悪くないかなと思ってます。そんなところですね。はい、で、個人的にはそれは欲しい銘柄山ほどあるんですけれども、なんていうんですかね、使うときは使って、節約するときは節約するっていうような中で、やっていければなというふうに思ってます。で、個別銘柄分析とか、銘柄の将来性とか、そういうところについてはまた質問があれば別動画で、させてもらおうと思ってるんですけども、一旦おっさんが持ってる銘柄っていうのは13銘柄ありますよ。主に、配当利回り、あるいは優待利回りがですね 4% を超えるものを購入するっていう、まあ、株主優待で有名な桐谷さん方式で、やってございます。で、あとできれば業界大手固めてですね、堅実にやっていきたいというところでございます。で、投資信託に関しては私 DC がその言うたら、全世界株式かな、米国株式忘れましたけど、それの、形でですね、大量に、持ってますので、大量に持ってるわけじゃないですけど、一定、購入してそれを運用しているので、投資信託自体は別にいらんかなと思ってます。で、個別の方が面白いというのもあるんですけども、という感じでございますね。なの、個別話すと長くなるので、また質問とかですね、こんなこと調べてほしいとかあれば、よろしくお願いします。以上です。